なんかめっちゃさ揺れたからさ。揺れんように第一も浴びて発見を。あれ向こう行けへんの。なんで？なんか止めた。どうやって行くの？どうやって行くの？あそこから行けるか。え？そうなのとしたら行けない。行けるやん。あっちゃうわ。右サイド。この辺の。この辺しかないな。こことかいいじ音がいい。ゃん。ここいいよ。けどバスケとかできる。あ、バスケ向こう。これいいや、これめっちゃいい。3分です。怖いよ。おの。うわ公開。28分やろ。おの。8歳ですよ。ニーニーは70歳でせいやは30歳。そうじゃない？みおちゃんやってあげよう。やってあげましょう。あら。ちょっと開けてみ。初めてばっかり。食べたいな。なんでだと焼いてる。こっちだね。こっち。いただきます。いいですか。あ、美味しいだって。見て美味しいですか？そうちゃんやろう。やろう。めっちゃ美味しいですか？めっちゃ美味しいです。そこも斜めにしてるな。いろんなとこ斜めになってる。
これどっちが早く植えるのか勝負してるわ。どこ行ってんねん。お花でした。お花。もう松ぼっくり投げていいの。松ぼっくり投げまくる。やめろ。どの人だよ。やめろ。ちょっと水少なめでやってみていいけど。お父ちゃん4つくらい。これからもう1個ワンの1個。よし。こうやってね、わかりますね。こうやってね、こうやってね、つけといたら、うわーほー。そしてね、どうしたらっていうか、全然こと粒皮めくってから。食べへんの。